日本料理といえば、和食として、世界的にも人気が高く、海外への出店も多く見かけられる。この和食の魅力は、日本人が長い年月をかけて育み育ててきた食文化で、そこには人の心を和ませるものがあると思っている。そんな和食は、海外からも注目されていた。では、どうぞ。米国の人気フード系 YouTuber が、日本で食べ歩きをした動画を公開して話題になっていました。日本に訪れた理由もやはり料理で、アナの機内食から始まり、ミシュラン三つ星の銀座奥田、広島の日本酒醸造所など、日本で体験できる食を、素敵なナレーションとともにまとめた内容になっています。そんな、日本の食の魅力を紹介したビデオには、海外からも多くの絶賛の声が寄せられていました。日本には以前から行ってみたかった。俺のレシピでも食べながら日本旅行も楽しんで。飛行機からして素晴らしいスタートになった。何より食事が普通の美味しいレストランのようだった。これはクラゲ。一度食べたことはある。甘いみりんの風味がある。実に美味しい。伊勢海老がたまらない。日本人の礼儀やおもてなしが本当に伝わってきた。東京初日は朝食から。日本の食材は実に興味深い。いろいろな組み合わせを試したくなる。皇居を見学してから、銀座奥田で特別なディナーだ。入った瞬間に真剣さが伝わってくる。いい意味で緊張感がある。シェフがメニュー内容について詳しく説明してくれた。焼いた貝に旬の野菜を和えたもの。そら豆やたけのこなど、甘エビの団子汁。こんなおいしいエビ団子は初めてだ。お次は刺身。大好きなイカ、タイ、トロなど。もちろん生わさび。こんなにみずみずしい魚は食べたことがない。最後まで完璧だ。大阪のサーロインステーキと西京焼き。広島では魚の月の醸造所を訪れた。その前に広島湾を眺めながら冷えた緑茶とじゃこ天を食べた。大昔から続く日本文化を目の当たりにしてる。麹はふわふわして甘みがある。結構美味しい。初期段階は強烈だったけど、日本酒の味に近くなってた。完成品を飲んでから日本酒の倉庫を見せてもらった。実際に作られるところを見るとありがたみがすごく増すよ。ロスに戻る前に、アナのラウンジで食事だ。ハヤシライス。がすごく美味しかった。全部美味しかったよ。このビデオが旅をして、新たな経験をする手助けになるといいな。海外の反応。料理がすごく美味しそう。俺は、大きな一杯のラーメンでも幸せな人間だけどね。次は神戸牛を食べてね。君は、本当にラッキーな人だ。日本が好きな理由を思い出させてくれる。旅行を満喫してきたみたいだね。素晴らしいナレーションだ。君が本場の日本食を味わったなんて最高だ。俺たちにも近いうちにチャンスがあるといいな。アナのビジネスクラスは世界一だ。旅行を楽しめたみたいでよかった。料理に対する言葉に重みがある。特にあなたが言うと。俺もビジネスクラスに乗れるくらい金持ちならよかったのに。すごく綺麗。どれもすごく美味しそう。なぜかわからないけどビデオが素敵すぎて、ちょっと涙が出てきた。本当に素晴らしい。君の日本旅行の捉え方やナレーションは見ていて心地よかった。本気で旅行してアドベンチャーしてみたくなったよ。よくやった。日本食は本当に美味しそう。ものすごく美味しかったよ。少しでも外国に旅行したいと思ったら日本は絶対に行かないと。君の大ファンだ。仕事でアメリカから日本に行くことになってる。ビデオを見たらますます楽しみになってきたよ。日本にまた行きたくなってくる。魚にとってはその通りだよ。日本で毎日魚を食べて3ヶ月過ごしたら肌がすべすべになった。日本より良い魚は他では食べられない。箸はもう少し遠くを持った方がいいかもね。西洋人は
真ん中を持つ人が多いけどアポっぽく見える。特にミシュラン三つ星のレストランでは。これはマジでクールだね。日本に行きたくなってしまった。随分昔に日本に行った時に、日本の看板には随分モダンな絵が描かれてるなーって驚いたもんだ。確か2日前だったかな。それが日本語の文字だって気づいたのは。帳面は中国語だよ。日本では焼きそばと呼ばれてる。一蘭ラーメン食べてみた？それか本場の博多ラーメンを食べてみてよ。日本で一番恋しいものだ。日本人が長寿世界一の座を守っている秘訣には、こんな日本食を食べていることもあるのではないかと思っている。無論ヘルシーで長生きするということだけでなく、あの彩り豊かな和食は外国の食べ物と比べても栄養価も高いのではないだろうか。晩食だけではタンパク質や栄養素が不足気味になり、肉食になるのもわからなくもない。しかしできれば歴史ある日本食がこれからも日本の食卓を飾ることを願いたいものだ。